ジャニー、スノーマンのテレビ出演がまた新たにたくさん発表されました。これまでに紹介した番組も含め3月に出演する全18番組をまとめて紹介します。それに加えスノーマンがすごい賞を取ったので動画の最後でその賞についても紹介します。はい、まずは3月のテレビ出演まとめです。全18本を時系列で紹介します。3月13日月曜日、アイアム冒険少年に目黒くんと向井くんがロケ出演します。同じく3月13日月曜日、めざまし8の古市憲寿のエンタメ社会学というコーナーに目黒くんがゲスト出演します。3月14日火曜日、ヒルナンデスに深澤くんが生出演。3月14日火曜日、花大さんと千鳥くんに目黒くんが出演。3月15日水曜日、1億人の大質問笑ってこらえてに目黒くんが出演。3月15日水曜日、思考ガチャに阿部くんが出演、司会を務めます。3月16日木曜日、動物スクープ100連発に目黒くんがスタジオゲスト出演。3月16日木曜日、トークインズに目黒くんが出演。3月17日金曜日、バズリズム2にスノーマンが出演し、ダブルを披露します。3月17日金曜日、沸騰ワード10に目黒くんが VTR 出演。3月17日金曜日、ネタパレに深澤くんが出演。3月18日土曜日、ミュージックフェアにスノーマンが出演し、おそらくタペストリーを披露します。3月18日土曜日、満天青空レストランに宮舘くんと向井くんがロケ出演。3月18日土曜日、炎の体育会 TV に目黒くんがゲスト出演。3月22日水曜日、ミラクル9に阿部くんと佐久間くんが出演。3月23日木曜日、モニタリングに目黒くんが出演。3月27日月曜日、無料放送の BS 松竹東急で、スノーマン出演映画ラストホールドの再放送があります。3月28日火曜日、無料放送の BS 松竹東急で、スノーマン主演映画滝沢歌舞伎ゼロ2020ザムービーが再放送されます。3月の主なテレビは以上です。スノーマン史上過去一の出演量ですよね。続きまして、3月10日に第37回日本ゴールドディスク大賞が発表され、スノーマンが複数の部門で受賞しました。スノーマンは最近いろんな賞を取っていますが、今回かなりすごい賞を取っています。日本ゴールドディスク大賞の最高賞にあたるアーティストオブザイヤー邦楽部門を受賞しました。この賞はアルバムオブザイヤー、ミュージックビデオオブザイヤーなどなど賞の名前がたくさんある中で、1年で1組しか受賞できない最高賞となっています。この最高賞の歴代受賞者を見てみると、本当に一世を風靡したアーティストばかりです。80年代、90年代には、サザンオールスターズ、松任谷由実、チャゲアス、グレイ、ビーズ。2000年以降は、宇多田ヒカル、浜崎あゆみ、倖田來未、オレンジレンジ、AKB48、EXILE、安室奈美恵、嵐が受賞しています。知らない人はいないというアーティストばっかりですよね。ここに続いて、前回2021年はスノーマンが初の受賞。そして今回もスノーマンが2年連続で最高賞を受賞しました。ジャニーズでもこの最高賞にあたるアーティストオブザイヤーを取ったのは嵐とスノーマンしかいません。歴代受賞者を見てもわかるように、最近受賞した安室奈美恵と嵐は紅白のトリを務めたこともあるので、スノーマンも紅白のトリを任されてもおかしくないレベルまで来ています。数年後、紅白の司会や紅白のトリを務めることも現実味を帯びてきました。今回のニュースは以上です。週1、2回くらいのペースでこのようなニュース動画を出しているので、ぜひチャンネル登録してお待ちください。感じたことなどをコメント欄に書き込んでくださいね。いつもご視聴いただきありがとうございます。また次の動画でお会いしましょう。ジャニ。